ガチャドクだどうもバイスです。さあやってきてしまいました、不意打ち的なガチャログ。というわけで今回はグダグダ両馬危機一発ピックアップ通称感日替わりで戦った記録になります。まあありそうかなとは思ってたんですけどね、実際来てしまったら何が起こるかまでは想像力が働かなかった。でも久々に胸熱なストーリーでしたからね、頑張っていきたい。それではまず今回のグダグダ両馬危機一発ピックアップ通称感でピックアップされたサーバントは、新規星5限定ランサーの坂本龍馬ランサーと限定星5アベンジャーの魔王信長。この2体が星5の目玉として登場してますね。他にも限定星4アサシン水着沖田さんこと沖田税掃除、そして前回もラインナップされてた星3の限定アサシン岡大蔵と限定バーサーカー森永義のピックアップを継続してます。魔王信長はこのタイミングで有能なスキル強化も来てて、坂本龍馬ランサーは最近のサーバントらしくかなり魅力的なスペックで実装されてますね。坂本龍馬ランサーに関しては例のごとく別動画で詳しく解説してるので、もし興味がある方は概要欄からこちらの動画を覗いてみてください。それでは今回もサクサクっと回していきましょう。石は前回の残り高合わせて112個スタート。まあ30連は回せるんで奇跡が起こってくれてもいいんだぜって感じですね。奇跡が起こらなかったら雪チーズレッド。では行きます。坂本龍馬ランサーをゲットするための戦い10連目連合始まりました。11月最後の戦い、今後のことを考えると結構急所をえぐってきてますね。開幕はサーバント、はい、スキップ。しかし11月最後とはいえ多分来月頭か中旬くらいにはまた何か起こりそうなので、このガチャの結果が結構ダイレクトに影響しそうですよね。まあ怒ってくれないとモチベが死ぬんですけど、とりあえず開幕10連はいつものグロガチャイベレーションはもう十分あるので基本いらないです。サーバントはもうライダーじゃないんだよな、ダメ。お、金サバ確定、早いのでは、幸先いいのでは。あ、水着沖田さんですよね。沖田さんも水着イベの時頑張って5にしちゃったんだよな。レギュラーイベント持ってるサーバントはやっぱいずれ復刻ありそうな感じしますね。ただサーバントユニバース系とグダグダ系とあとなんかあったかなってレベルだけど、水着とかハロウィンとかの季節イベントとかも入れるともっと広がりそうですけどね。お、これは止まった。金回転、今回は早いな。やっぱ流れあるのか。ダンサー頼むで。あ、すり抜けない沖田さん好き。瞑想、あっという間に雪チーズレッド。首を立つか、味わいる。一人目の犠牲者が出てしまいました。悲しい。なんか怒れ。40瞑想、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 粘るな。瞑想、まだある。瞑想、すごいんだけど。ああ、でも瞑想、大瞑想祭り。1枠くらい金様引っ掛けててもよかったのよ。50瞑想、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 金サバの気配が消えた。これまずい流れなのでは。60連目サーバント、スキップ、瞑想、瞑想、なんかやっぱグロいですね。金サバ引いて流れを変えたい。なんか怒れ。瞑想、瞑想、瞑想、いつもの瞑想3枚なんだよな。いつの間にか80サーバント、ランサー来ないな。瞑想、何この速さ。
諭吉の魂が無駄に消費されてる感じすごい。瞑想、瞑想、瞑想。ああ、何も起こらない。そしてまた一人。二人目突入からの100連目。何も起こらないからめっちゃ早い気がする。そろそろ星5出現、ワンチャンありそうな回転数なんですが、どうですかピックアップさん。そろそろ働いてみては。瞑想、瞑想。動かんな。110、瞑想。ちょこちょこ止まって見えるけど不発なのあるよね。こいつも早えんだ。やばいな、かなりグロいぞ。ご飯が美味しくなってしまう。疑惑まである。働けピックアップ。そういうのはいらないんだ。お、ランサーだがランサーだが。まあそうですよね。期待なんかしてない。してない。瞑想、瞑想。誰かグロガチャを止めて。130、瞑想、瞑想。これはサラマンダーより早い。二人目も最後なんですが、残りも入れると実質三人目最後なんですが、何も起こらないぞー、やばいぞー。スキップ、瞑想、瞑想。これはガチで殺しに来てるな。3人目はいりました。さすがにここからは加速していこうと思います。虚無ガチャが辛いとか言ってたら金だが、あるのか、チャンスあるのか。大勝利さん2連続だと。さすがにこれは大勝利さん。沖田さんめっちゃ頑張るやん。この調子で新規星4ピックアップでも仕事してくれればな。次回頼むで。スキップ、瞑想、瞑想。170、サーバント、ダメ。瞑想、はい、サラハヤ。180、瞑想、瞑想、瞑想。190、サーバント、スキップ、瞑想、瞑想、瞑想。ここまで星5なし、ついに200。そして3人目最後、瞑想、瞑想、瞑想。ピエン、4人目突入。さすがにそろそろなんか起こるとかフラグを立ててみる。瞑想、瞑想、瞑想。220、ほんとそろそろ。瞑想、瞑想。お、久々。そろそろチャンス食らい欲しいぞ。チャンス来たー。回転数的にはかなりあり、まだ星5が出てない。ただ沖田さんも大勝利し続けてるから、そこがちょっと怖いですね。頼むぞ頼むぞ頼むぞー。大勝利。ガチャは人類悪、破壊しないとね。230、まだまだ先が見えない展開が続きそう。からのワンチャンなし。僅差が分かるようになったんかな。そろそろ星5があってもいいはずなんだよな。すり抜けが怖くなってくる。回転数、240、サーバント、スキップ、瞑想、瞑想、瞑想。まだあるが、瞑想。金サバどこ、ほんま、どこまで星5ハマるんだろう。瞑想、グロガチャ増してきたか。4人目最後、260、300回転が見えてきた。瞑想、瞑想。死んじゃう、ユキチ死んじゃう。瞑想、あ、5人目突入して、未だスタートラインに立てず。やばばばばば。もうあれですね、すり抜けが起こると再起不能になる可能性まである。やばばば。ランサーはよ、ランサーはよ。サーバント、スキップ、瞑想、瞑想。何も起こらず、ついに290突入。サーバント、さっきも見たなこれ。瞑想、瞑想、瞑想。虚無、ついに300突入。サーバント、スキップ。お、
数十年ぶりに見た。しかも坂本チャンス、ここ外したらやばい。回転数的にはある。マジ頼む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 。セーフセーフ。なんだろう、嬉しいとかそういう感情より危機回避的な感情が表に出てくる。やっぱガチャは危険物なのでは。お、ランサーなら熱い。これは熱い。確率的には2枚あってもいいぐらいは回してる。逃げ切りのチャンス。結果はガチャは血を求める。というかめっちゃ粘るな。ランサー坂本龍馬、召喚に応じ参上した。そして相棒のお龍さんだ。よろしくな人間。とはいえ僕がランサーとはね。それにこの槍、そっか、どうやら僕も大会に出る時が来たようだ。そうだ、その時が来たんだぞ。あ、行くとしよう。共にわらつみの花へ。はい、ワンチャンアリを逃したので後半戦です。でも逆だったら多分心が死んでた。回転数は310回転。5人目最後ですね。お、あってもいいぞ。ないけどね。そして心の代わりに諭吉が死ぬ。6人目突入。まさかここまでハマるなんて。サーヴァント、あるか。終わらせてくれない。ちなみに後半戦は言ってますけど、星5がすり抜けたら心が持たないと思うのでリタイアです。あと1枚槍本さんを引くか、すり抜けるまで続行かな。瞑想瞑想。もしもの話なんですが、万が一10人目突入するようなことがあれば僕の手を使います。最終手段、できれば使いたくない。働けピックアップ。350、もう後半に行ってますね。まさか400は、まさかね。瞑想瞑想。360、6人目も残りがやばい。瞑想瞑想。金回転、そろそろどうなんですか。ランサーランサーランサー。ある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 。回転数的には星5、2人目が来てもおかしくない。ふおー、ありがとう。終了。合計396連でフィニッシュです。ギリギリ400いってねえな。星5出現率的にはあと1人くらいいてもよかったかなって結果ですね。まあすり抜けた可能性もあるので何とも言えないんですが、心が生きててよかった。結果はこんな感じです。クエスト進める関係で星3全部売り飛ばしちゃってるんで、森くんと伊蔵さんの比率がわからないんですが、沖田さんはもうちょい出てもよかったんじゃないかな。これを見ると星4を5にするのもやっぱ大変ですね。概念霊層関係は、うん、なんというかもうお腹いっぱい。最後までご視聴ありがとうございました。今回はこんな感じになります。今年分のハマりはこれで出し尽くしたと思うので、次回からは神引きが待ってるわけですね。見てろよ見てろよ。ではもしこの動画を気に入ってくれたら、チャンネル登録や高評価してくれると嬉しいです。次回のガチャログでお会いしましょう。バイスチャンネルでした。またね。